来いよ来いよ来いよ、あー来ないで。はい、そしてこれ456でさ、もう一個どこにあるの？なんか近くにあったりとかしないの？6よね、これ。ここ別に何もないし、これなんかめっちゃなんか布団、ボコってなってない？机にくぼみが。このくぼみさ、かけら入れれるんじゃない？違うんかな？アイテム。大きなかけら。あ、使えんかった。使えない。使えない。そっか。あ、ここにもある。あれ？ 4566。6?6 が2つある。待って。ってことは、4566よね。21?21 って入力したらいけるかな。どこやっけ、それ。こっち？あ、ここや、ここ、ここ。21、21。はい。21。隣の棚のロックが外れたようだ。お、これ？中にあるものを取り出した。大きな欠片を手に入れた。お、これで合わさったらなんかお皿になるんじゃない？ほら。あれ？あれ？あのくぼみの場所で使えんかな。でも別に行ける場所が増えたわけじゃないけんね。とりあえずセーブしとこう。行ける場所が増えたわけじゃなくって、普通に棚が開いただけやし。ってことは、今行ける範囲でまた何かしらせんといかんってことやろ？あのくぼみがやっぱり気になるよね。これこれ。でもこのくぼみちょっと小さい気がするんよね。これはやっぱ違うんかな？お！二つの大きな欠片が台のくぼみにぴったりとはまった。お、合ってる。大きなお椀の形になった。あ、ああいう感じなんや。お皿かと思った。お椀なんやね。で？この中に青い液体を入れるとかそういうことかな。青い液体。カッターで液体パックを破る。液体パックを切って中身を取り出した。青い液体が台座に置かれた器の中に溜まった。ロックが外れ引き出しが開いた。お、鏡を手に入れた。よし。場面が切り替わるから、セーブしておきます。セーブしておきます。これで鏡があそこに取り付けれる。でもさ、台座が一個開いたまんまなんよね。それはどうすればいいんやろ。なんかここ一体だけ綺麗やね。なぜ？はい、そしてここに、鏡を設置しますと。綺麗に反射している。鏡をくぼみに取り付けた。鏡はぴったりとくぼみにはまり、台から何かが落ちてきた。お？新たなものゲット？2階の鍵を手に入れた。あの奥の扉かな？ここの扉は？進めないの？進めないんすかね。毎回さ、この台座が倒れとることに超ビビるんやけど、私。おお。いや、追いつかれたとかじゃないよね。追いつかれたとかじゃないよね。ちょっと。これでも鍵はゲットしたんやろ？ってことで、はい、行きます。これ鏡を、あ、まだセットしてない。鏡をセットします。はい。OK。で、2階の鍵ゲット。で、2階から降りてきて、またあの井戸に隠れた方がいいってことかな。じゃないと、同じエリア、フロアやけん、あ、このロッカーに隠れたんじゃダメってことよね。ん？来ない？あ、こん。2階に鍵を使った。こうやって、なんかね、警戒しとる時に限って出てこんっていう。目の前のこれは何？椅子？あのさ、なんか、壁の上の方についてるさ、あの絵がすごい気になるんやけどさ、この椅子もなんか青まみれなんやけど。
ウィーやだわ やだわ。この椅子には何もない。このエンブレムも別に何もないっぽい。とりあえず、これもなんか台、この台座持っていくってことか、あっこに。ってことは、ちょっと待って、私動かせないようにしちゃったんだけど。ここに出てくるんや。なるほど。やばい、こっち側から向こうに行けない。なるほど、そういうことね。オッケー、オッケー。一方通行や。ちょ、待って。はい、持っていけるようにします。これで、はい。こう、頑張って押していく。でも隠れる場所がないけんさ、ちょっと早く持っていかんと、危険なんやけど。はい。これどこの部分が、扉？これ何？落ちたってこと？扉じゃなくて落ちたってことかな？そういうこと？これで、これかな？あ、あっとるあっとる。これを押していって、てかこれはここのエリアには出てこないな、青には。めっちゃ私動きまくりよるんやけどさ。これで、これ、一旦向こう側まで押せばいいんかな。はい、これ、違う違う違う。回さないです。一旦こっち側まで行って、あれ？待って、これどうやればいい感じ？こう、あれ？あ、こっちか。で、こうしてって、これで OK？ 設置、できた。多分。で、回して、はい、これで反射。これで全て、で、そこの鍵が開くわけだ。多分。全ての鏡が輝き出した。部屋の奥にある扉が開いたようだ。よし、ちょっと。ブルーベリー色の巨人がやってきそうな気がするけん。セーブします。この奥に隠れれる場所あるかな？てか、ないとこもあるんやけど。はい、行きます。そろそろ出てきそうやもんね、なんか。助けてくれ。誰？人の声。おーい、誰かいるのか？仲間以外に誰かおる？助けてくれ。誰？ごめんね。ちょっととても強い日。じゃ、調べつつね。え、どこ？このふ、ビビる。手前の部屋？やっぱね、出てくると思ったんよ。はい、助けてくれ。冷静。この手前のとこかな？ん？誰もおらん。でもなんか井戸があるね。とりあえずここに、あーい！やめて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 ！出てこないで！何？どこに行けばいい？私。ああ！どこに行けばいいの？ちょ、待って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 。井戸から出てくるんだけど なるほど。井戸から出てくる。ってことは、他の場所で、隠れる場所をちょっと探さないといけない。くっそー。安寧の場所を見つけたと思ったのに、まさかのそこから出てくるパターン。やだわー、そういうの。そういうの辛い。こっちが助けてほしいんだけど。これはやっぱり先に向こう側に。なんだかクラクラする。時空が歪んでいるような感覚。なんだこの部屋。どういうこと？さっき入った時別に何もなかったよ。なんだこの部屋と言われても。引き出しには鍵がかかっている。ふんふん。なんか、反対側から出てきた？え？どういうこと？何？え？怖いんだけど、何？迷いの森に入ってきた感じなんやけど。え？待って、
って待って待って、めっちゃ鳥肌立つんだけど、やめて、ちょっと。マジで時空ちょっと曲がっとるって。え？じゃあこれどこに隠れればいいの？え、また、あっちまで出ていく感じ？だってこっから出てくるやろ。あ、こっち側行けるんや。でもここ閉まってない？お、このドア熱くて焼け出しそうだ。ドアの向こう側に熱されているのか。うん、熱されてる、熱されてる。熱で変形してるのか、重いドアだ。熱い。ダメだ。これ以上ドアに触れていると火傷してしまう。なるほど、向こう側に行けない。そこって必ず多分青鬼出てくるよね。ああいうなんか特殊な現れ方する青鬼って絶対、なんかその歩いた歩数とか関係なく出てくるような気がする。ってことは右側に行ったら迷うだけやけん、また戻っていくしかないってことか。とりあえず、来いよ。来いよ、来いよ。あー、来ないで。やっぱり来ないでください。来い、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 来い。ちょ、待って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 。やだ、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 やだ。早い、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 早い。早いような気がする。待ってって。ちょ、来ないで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 。ふぅ、この井戸。この井戸、もう3回目。落ち着くわ。落ち着かないけど。どう？怖い。近い。え？出た？ふぅ。何回この井戸に助けられたことか。はい、セーブしましょう。オッケー。これで、もうあの井戸の場所は通れるはずだから。ふぅ。盛大に。盛大にため息。じゃああっち進んでいこうかね。他のとこ、向こうがちょっと行けそうにないもんね。今度から多分ここが隠れ場所に使えるように。なんですって？井戸は枯れているが蓋が壊れているせいで隠れられない。ちょ、あの青鬼のせいで、こじ開けて出てきやがったな。特に怪しいものはないようだ。ふんふん。ちは？特に怪しいものはない。何これ？なんでもないのか。特に怪しいものはない。この奥別に何もなくない？部屋かな、もしかして。鍵がかかっている。え？何もできんやん。え？どういうこと？だってこっち側行ってもさ、なんか時空がねじ曲がっとるし、とても強い火やろ？で、このね、なんか謎の引き出しには鍵がかかってるし、ほら、繰り返すところやろ、これ。待って、アイテム何持っとった？何も持ってない。もう何も持ってない。え？助けてくれ。助けられません。え、待って、助けられないんですけど、これ一回戻ってみたりとかしたら。え、そっちから出てくる感じ？マジで？え？ちょっと待って。無理やん。ん？どういうことだよ。え？でもこれ、正しい道順で言ったらたどり着けるとかそういう感じ？確か、ドラクエとかである迷いの森は、なんかそういう感じあったはずなんやけど、これにも正しい道順があるってこと？え、それを示すような何かが今まであった？え、待って、わかんないんだけど。さっきの部屋でなんか見落としてるものがあるとかそういうことかな？待って。何か。でもこっち側からとか別に、なあ、いけない。壁を乗り越えていきたい。何もない。何もない。特に怪しいものはない。あ、なんか動いた。小さな鍵を手に入れた。この鍵は一体どこの鍵？さっきの、あの時空のねじ曲がったところかな。小さい鍵やけん、多分、部屋の鍵とかではないと思うよね。セーブしとくわ。警戒してセーブしとくわ。やっぱ棚の鍵とかやと思うけん。じゃあ
あの、ねじ曲がった時空のあの場所の鍵な気がするけん、ちょっと行ってみようか。これを手にす、待って待ってよ待ってよここの鍵じゃないかなと思うんやけど。どうやろう。違う違う違う。アイテム、小さな鍵。引き出しの中にノートがある。ふんふん。ドア、オープン。ドアオープン。あ、これ続けて読むってことかな。この場所の行き方？右、下、上、左、右。右、下、上、左、右。右、下、上、左、右。じゃあ、右、下、上、左、右。おお！なんか違うとこに来た。地下道の鍵を手に入れた。ここどこ？これで戻ればいいんかな。で、あの、二つ目のところの扉が開くってこと？これでもしかして。はぁ、迷いの森から抜け出せたわ。抜け出せたわ。他になんか何もなさげやもんね、ここしか。ってことやから、これで。抜けた抜けた。ここじゃない多分。はい、地下道の鍵を使った。大丈夫かな、何も出てこんかな。こっち鍵閉まってそう。ほら。で、こっち側に行くと、この暗闇嫌な感じがする。暗い場所には長くいない方が良さそうだ。え？ちょっと待って、青におるんですけど、これどうすればいいの、どうすればいいですか。やめて、なんかコウモリみたいな感じやった今。今回この辺で終わりにしたいと思います。最後まで見てくださってありがとうございます。よろしければチャンネル登録、グッドボタン、ツイッターフォローお願いします。最初から見てもいいよという方は動画の概要欄に再生リストのリンクを貼ってますので、そちらからどうぞ。いつもたくさんのコメントありがとうございます。また次回の動画でお会いしましょう。またねー。